こんにちは。僕、お箸マン、お箸の星からやってきた84歳、よろしくね。さあ、僕がお箸の持ち方の練習方法を教えてあげるよ。お箸の練習は一本でするんだ。まずは鉛筆を持つように親指と人差し指、中指の3本で軽く持ってね。今、親指がこんなところに行ってる人が多いんだけど、親指は人差し指の爪の横に当てるんだ。次に、もう片方の手で薬指と小指を押さえてね。このまま人差し指と中指を伸ばす1、曲げる2、1、2、1、2。この時に親指の関節が曲がらないように気をつけてね。もう一回いくね。1、2、1、2、1、2。この運動を食事の時に20回すると自然と正しく持てるようになるんだ。練習の時に薬指と小指を押さえておかないと、特に小さな子供は一緒に動いてしまうんだ。もう一本のお箸は親指と人差し指の間にしっかり挟むんだよ。そして薬指の爪の横で固定をするんだ。実際に使ってみると、ほら、お箸って上の一本しか動かないんだよ。だから練習は一本でするんだ。これが正しい持ち方だよ。もう一度確認してね。みんな分かったかな？このグラフは正和箸店で取ったデータなんだけど、お箸が正しく持てない人を見ると、なんと約9割の人が大変気になるって回答があったんだ。何気にお箸の持ち方って見られてるんだよ。お箸が正しく持てると鉛筆も正しく持てるし、大人になってから恥ずかしい思いをしなくても済むしね。何よりお箸が正しく持てると食事がもっと楽しくなるよ。さあ、みんなもお箸が正しく持てるように毎日練習してね。それじゃあ、バイバーイ。